レイレイホーバックナンバーです。僕僕たちとしてそのもう4年近く経つのかという感覚はあるんですけども、でもこの作品をこう自分たち聞いた時に、この4年間をこう必死に生きてきた何よりの証拠だなっていうふうに思った印象がありますね。はい、この4年間を語る上でそのコロナっていうワードを外せないと思うんですけど、まあ、もちろんそのコロナだけじゃなくて、僕らも30代後半になって難しい判断を強いられたりとか、いろんな、いろんな場面で僕らにとって一番そのじゃあ大事にしなきゃいけないものは何かって考えた時に、やっぱそれはユーモアだなと思って、なのでこの結構早い段階から2人には今回はユーモアっていうタイトルだったりテーマでやりたいっていう話をして、そうしました。はい、こだわる一曲一曲違うとは思うんですが、まあもうかっこいいなとかいい曲だなっていう風に思うのと、あともう一つその曲にしかない色があればもう OK かなっていう、感じでしたかね。はい、作っている時のことを正確に覚えているわけではないんですけど、ものすごくこう強い思いのこもった、手紙というか、まあ、悲鳴というか、このまま何もできないのは辛いから何かしてあげたいっていう、その人から人への思いに対して、それをまあ僕らが受け取ってというか感じて聞こえ、それを聞いてで制作していったので、なんかやることがものすごく明確だったのを覚えていて、別にそれは人を救おうとか誰かの手助けになろうとかそういう思いは一切なくて、ただ単純に自分たちももちろんその時リアルタイムでしんどい思いをしていたし、あと過去にたくさん僕らもなんて言うんでしょうね、自信作を聞いてもらえなかったりとか、もちろんさらに遡れば、まあ、部活やったりとかして結果が出なかったりっていう思いもあったので、なんかその自分が聞いても違和感のないもの、そしてまあちょっとだけ元気が出るというか、まあ、もう少し頑張ってみるかなのか、少しでも自分を許せるというか、なんかそういうところにめがけて曲を書いていったような気がします。で今は、まあ、もちろん作ってる時は大きな曲にしようとか、自分たちがその曲から強く影響を受けようとか一切そういうつもりはもちろんなかったんですけど、この歌をずっと聖戦をライブでたくさん歌ったりとか、その曲について向き合ったりとかしていくことで今のバックナンバーが形成されていったんだろうなっていうふうに思うぐらい強く僕らの影響を受けていると思います。心構えですか、なんだろうな、何ですか。心構えはそのいただいた映画だったりドラマに寄り添うけど、はいはいはい、寄り添いすぎて自分たちの手から離れるのは違うっていう。あ、そんなこと言ってましたか。そんなことは言ってた気がする。だからそれをどういう、柔軟ではいおり自身がそういう曲、ドラマに対してとか映画に対して柔軟な考え方を持ってはいるけれども、その中にやっぱり自分っていうものを欠かさないで、書いてるものがあるから、バックナンバーとしても聞けるなっていうのはあると思います。なんか時期にもよると思いますよね。その時の僕らのテンションみたいなところで、最近はあんまりこう自分たちってものが別にいいかなみたいな感じ、このアルバムとしてのその時期としてはもうとにかく作品に寄り添っていれば俺らなんて別にねみたいな、どんなバンドかなんて別に結果的に構成されるものでっていう風に思ってたので、なんでしょうね、心構え。まあでも本当一級入魂、違うな違ったね難しいな、難しい。でもなんかこう、その登場人物だったり作品との距離感
ってことなのかな、うん、あのただなぞればいいだけじゃないと思うんで、いい場所で出会えるといいなっていうふうに思ってますね。なんかこう決まったりとか、そのじゃあ曲をこれをやろうとか、あのいろいろ話したりとかしてる部分であんまり現実味がなくて、本当に現実味を帯びたのは本番当日だった、うん、そうね、あのとてつもない緊張が襲ってきましたねで周りからあの紅白には魔物がいるぞみたいな脅しみたいな、なんか不思議なアドバイスをいただいて、でもまあだからこそそういうふうにこう心構えというか、何が起こってもいいようにっていう強い心の準備をたくさんして、いろいろシミュレーションして、じゃこういうことが起こったらこうしようみたいなのはたくさんイメージトレーニングというか3人で話したりとかしたような気がします。はい、まずこのユーモアっていうアルバムのツアーではあるんですけれども、でもそのなんて言うんでしょう、今回のアルバムをすごく大事に聴いてくれている人が、例えばその友達と一緒に来て、その友達はバックナンバーのことあんまよくわかんないっていう人でも漏れなく楽しめる形にはしたいなっていうふうに思っているのと同時に、何かこうただ大きかったねとか、見終わった後にライブを見終わった後にただすごかったね、バックナンバーがどうだったとかじゃなくて、なんかこう規模が大きかったねみたいな、そういう感想ではやっぱ嫌なので、こう来てよかったっていう風に、見てよかった、まあ見る前と見た後で何かその来てくれた人の中でプラスのものが一個でも増やせるようにっていう心構えではやっていこうと思っています。海外アーティスト、うん、でも現状日本語のみしか喋れないんですよねなのでこう、そうですね、絶対にやりたくないということでは決してないんですが、強く希望しているわけでもないという何とも言えないその立ち位置でやらせてもらってます。これ実はですね、僕初夢、はい、年明けて最初の夢、実は日本じゃないとこでライブしてる夢だったんですよ。おもうその日本じゃないとこでライブするのにもかかわらず、歌詞をまだ一個も覚えてないっていう状態の夢でした。その時に何語で歌おうとしてたのかちょっと分かんないんですけど、すごいドキドキしながら目覚めたっていう初夢があったので、これはあるなと意思あるな、強く深い場所にあるなと感じております。はい、香港にはまだ人生で一度も行ったことがなくて、実はですね、本当に旅行で行こうとしていたんですけれども、まあコロナだったりとか、コロナのあれで僕がちょっと行けなくなってしまったっていうのがあったので、なるべく早い段階でですね、せっかくお前らせっかく来んだったら歌えよって話だと、演奏しろって話だと思うので、楽器持っていけるように一日一日心がけて邁進していこうかなと思いますんで、今後ともよろしくお願いします。ドーチェー。